どうも、チョロです。ポケゴの PVP の動画を上げさせてもらっております。今回はですね、ブラッキー、マンタイン、アローラ、ベトベトンっていうパーティーでハイパーリーグの方を潜っていこうかなと思います。まあ、このパーティーはね、まあ、なんと言ってもあれですよね、うちのエイですよね。マンタインを、活躍させたいなということで、まあ、考えてみたパーティーなんですけれども、まあ、そもそもハイパーリーグでマンタインが活躍できるのかっていう、まあ、疑問はあるんですが、まあ、やってみて、どうだったかな ?14 勝ぐらいやったかな、うん。なのでね、まあ悪くないかなと思って、まあ動画化してみることにしました。まあパーティーはね、まだまだね、考える余地はあると思うんですけれども、まあとりあえずね、潜ってみて、うん。まあそこそこね、良かったです。楽しかったので、うん、あれですね。で、まあ1戦目なんですが、まあイアパレス、これね、出し負けなんですよね。相手の虫歯が抜群で入ってしまいますし、まあハイパーリーグはね、耐久が上がってるのイカ様もね、これぐらいしか入らないんで、まあシールドハリハリでやると絶妙な感じで負けてしまうって、まあそんなタイミングだったかな。確かシミュレーション上ではそんな感じだった気がします。で、まあ相手のシーザークロスまだこれやられないので受けていって、で、こちらはイカ様を打っていって、この感じだとシールラードは少なくとも取れるかなっていう印象があるので、うん、まあ、あれですね、悪くはないんじゃないかなと思います。で、相手が悠長してくれるようであれば、起点を作ってね、悠長してくれるようであればもう一発ぐらい打てそうなので、まあ、シールド2枚剥がせれば、まあ、ちょっとね、マンタインは未知数なんですけれども、まあ、なんとかなるかなと思ってますね。やっぱりね、なんだろうな、うん、アローラベトベトンがね、まあ、ギラティナとかね、クレセリアあたりに、抜群取ることができますし、まあ、補助としてマンタインも使えるので、まあ、悪くないんじゃないですかね。で、相手のイアパレスの技は撃ち落とすなので、まあ、空飛んでるポケモン出すわけにはいかないので、まあ、ここはアロベトを出していって、まあ、受けてもらうって感じですかね。で、おそらくシザークロス2発ないし、岩なだれ2発ぐらい飛んでくるのかな?うん。で、そう思ったら相手がここでね、なんとニービア出してきてくれたんですよ。これはこちらとしてはまあ悪くないですね。まあね、こちら毒好き採用型なので、うん。ニーフィア相手であればね、毒好きでどんどん、シットボムと毒好きでダメージ取っていきますし、あとは裏のポケモンシーラーになるんですけれども、まあ言うてシールラード2枚持ってるんで、割と戦っていけるとは思ってますね。で、相手がここで、まあサイコショックをね、たまらず打ってきたんですけれども、まあここでゲージ入ってくれる分にはこちらとしては、むしろラッキーですね。うん。なるまあこれ受けていって、あとはマンタインが刺さってるかどうかなんですけれども、実はね、マンタインを使ったのには理由がありまして、マンタインはね、結構ね、なんだろう、ハイパーリーグで出てくるポケモンに強いんですよね。ラグラージですとか、まあ、不思議バナとかにもね、結構前線できるとか、ギリ勝てたかな?うん。あとは、なんですかね、あいつ。タチフサグマ、あいつにも勝てましたし、まあ、あと、ファイアローとかね、炎系にもめっぽ強いですし、まあ、苦手なのは、まあ、このギラティナですとか、あとは、なんですかね、アマエルとか、うん。まあ、クリスリアもちょっと歯が立たないかな?うん。まあそこら辺は苦手なんですけれども、まあでもね、今このタイミングはね、シールドアド2枚持ってるので、まあ弱点のね、冷凍ビームでね、ガンガンダメージを与えていけるので、まあ勝てるんじゃないかなと思いますね。だけど、まあここで2発目の冷凍ビームを打っていくんですけれども、気づいた方いるかとかちょっとわからないんですけど、このマンタインね、実はまだ育てが足りなくて、CP ね、2185しかないんですよ。うん、なのにね、この活躍はね、なかなかなんじゃないかなと思ってます。ちょっとね、エキスラムが足りなくて、マックスまではできなかったんですけれども、まあ、我慢できずに、ね、使ってみて、まあ、結果的に勝てたので、まあ、よかったんじゃないかなと思います。というわけで、対戦ありがとうございました。うん、そうですね、マンタインね、使ってと思ったのが、こいつね、可能性の塊だと思いますね。CP2185 で、ハイパーリーグでね、まあ、そこそこ活躍できて、今、この、セットどうだったかな?この日はマンタインをこんな感じで使っていって、まあ、このパーティーで25戦潜って14勝ぐらいできたのかな?なのでね、まだまだね、マンタインはね、あと300ぐらいは CP 上げることができるので、まあ、そこが上がっていくことによってね、勝てるんじゃないかなと思いますね、もっと。うん。まあ、実際ね、ギリギリね、ちょっと HP が足りなくて、負けてしまった試合が 2試合ぐらいあったので、うん、もうちょっと育てがあればね、本当に勝てると思ってます。で、まあ、次の対戦ね、相手フリーザーで、まあ、出し負けていたので、相手にね、凍える風を吐かせてから、アロベトを出してきました。で、こちらのアロベトは毒好き型を採用しているので、まあ、タチウスタイクも相手でもね、まあ、割と戦っていけるかなと思います。まあ、シールローとかね、お互い様子を見ながらのタイミングには、対戦にはなるんですけれども、まあ、アシットボムをどんどん食らわせていけば、ブラッキーのイカ様なり取っておきでも倒せる圏内まで持っていけると思うので、まあ、ちょっと様子見ですかね。まあ、これ一発じゃ、あ、でも貼りましたね。一発じゃやられるより貼らないかなと思ったんですけれども、まあ、とりあえず貼って、まあ、二発目は多分貼らないでしょうね。まあ、シールド取っとかないと辛いと思うので、うん、まあ、多分貼らずに、まあ、アシットボムで相手の耐久を下げて、うん、で、まあ、なんやかんやしていくって感じですね。ただ、まあ、ちょっと
リーザーね、重いですよね。あの、マンタインがフリーザーに対してどこまでできるかっていうのは、もう全くの未知数なので、まあちょっとわからないんですけれども、うん。まあでも交代時間とか、まあいろいろ駆使していけば、まあ割とこの3匹のポケモンで見ていけるんじゃないかなとは思ってます。というわけでね、ここらでブラッキー出していこうかな。ブラッキーの耐久であれば、まあ、ね、クロスチョップの一発ぐらいはね、全然耐えてもらえると思うので、これは受けていって、で、まあ、ここでちょっと起点を作りつつ、まあ、ゲージを貯めて、裏のフリーザーにも対抗できるようにしていこうかなと思ってます。で、まあ、相手にクロスチョップを吐かせていって、で、これが2発、で、次3発か。まあ、でもここで打って、これで倒しちゃうかな。うん。まあ、さすがに耐久2段階落ちてるので、まあ、イカ様でも倒せると思うので、まあ、これで倒していって、で、まあ、この HP 残ってれば、こちらのイカ様を打つか、相手の、なんですかね、まあ、打てると思うので、うん、フリーザー相手にね、まあ、割といけるんじゃないですかね。と思ったら出てきたのがエンペルトで、これどうなんですかね。なかなか重いの出てきちゃいましたね。これ、もうこうなってくると、こちらとして狙えるのはもう TOD しかないかなと思ってます。まあ、TOD っていうのはタイムオーバーですだったかなの略なんですけれども、うん、まあ、時間切れでね、なんとかね、勝利をもぎ取るっていうね。まあ、そんな作戦にここからちょっと切り替えていこうかなとは思ってます。だけで、まあ、イカ様を打っていって、まあ、ダメージを与えていって、で、どうですかね。まあ、ここで満タインですかね。満を持して満タイン登場なんですけれども、まあ、どうだろうな。相手の凍える風が、まあ、等倍。まあ、原子の力は抜群で入っちゃうのかな。うん、なので、まあ、まあまあ、戦えるかなと思ってますね。あとはもう時間稼ぎなので、まあ、なんですかね、技バブル構成を打っていって、まあ、時間を稼ぎつつ相手の攻撃力を下げていって、で、なんやかんやね、していこうっていう、まあ、そんな作戦ですね。もうね、まあ、エンペルトを倒せるプランがもう見当たらないので、これはね、もう3匹のポケモンの HP をね、なんとか操作しつつ、このエンペルトよりも少しでも HP を残して時間切れを狙っていくっていう、まあ、そんな作戦に、まあ、してみました。でも相手がドリュークチバシを打ってきて、で、幸いなことにね、まあ、マンタインはね、水タイプも入っているので、飛行タイプに加えてね、滝登りがね、ダメージソースにならないので、まあ、ここで相手の攻撃力を下げていって、まあ、時間稼ぎをしながらって感じですかね。うん。で、まあ、ちょっと悩みどころなんですよね。満タインにシールドを使っていくべきなのか、裏のポケモンに使っていくべきなのか、ちょっと迷いどころで、まあ、最終的には裏のポケモンに使うことにしたのかな。うん。まあ、でもこれ、でも使いましたね、ここで。まあ、ここで使っていって、まあ、そうですね、時間稼ぎが目的なので、まあ、バブルを一発って時間を稼いでいって、あとは3匹の HP。が、まあ、ゼロにならないようにね、頑張って戦っていくって感じですね。もうエンペルトを倒しきるプランはもうないので、うん、なんとかね、HP を残して戦うっていうのがこちらの作戦です。で、まあここはね、相手に悪の波動を食らうとやられてしまうので絶対シールを貼ってくれると思うので、まあアシットボムを打っていって、まあ相手のシールを剥がしていって、あとはもう相手の技がね、2発間に合ってしまうとこちらの負けになっちゃうんですけれども、まあでもこれいけそうですね。残り14秒なので、この交代時間をね、使って、まあ時間を稼いでいって、まあ10秒切ってしまえばね、技一発しか打てないので、まあそこで時間切れを、まあ狙っていけるかなと思います。だけどまあここ満タインを出していって、相手にゲージを剥かせていって、うん。まあ、これでもう時間切れかな。うん。多分ブラッキーの方がギリ HP 残ってるかどうか微妙なところって感じになるのかな。うん。多分そうだと思いますね。うん。あ、そうですね。勝てましたね、おそらく。うん。ちょっとわかんないんですけども、勝てましたね。うん。そうですね。うん。今のバトルはそうですね。途中から TOD に切り替えたのが良かったですね。まあ、エンペルトの姿が見えた時点で、ちょっと倒せるプランが浮かばなかったので、HP 的にね。なので、まあ、途中からね、なんですけど、技とか時間を、稼いでいって、まあ、やっていくっていう作戦が、まあ、構想したんじゃないかなと思います。だけど、まあ、次の対戦なんですが、相手が、なんだったっけ、こいつ、シュバルゴですね。まあ、シュバルゴはね、なんか、シミュレーション上はね、一応出しがちなんですよね。うん。どうなんですかね。結構際どい勝負になる印象ありますね。相手の差し込み一発で負けちゃうぐらい、まあ、それぐらいの差なのかな。まあちょっとわかんないんですけれども、うん、まあでもね、あんまり嬉しいタイミングではないですね。やっぱりね、カウンター抜群ですし、メガホンもね強力で相手の攻撃力もあるので、まあそこが怖いですよね。で、相手がね先に引いてくれて出てきたポケモンがアロベトだったので、こちらはあれですね、同じくアロベトを合わせていきます。で、相手はバークアウト型で、こちらは毒付き型なんですけれども。まあ、このタイミングはどうですかね。まあ、どちらが有利っていうのもあまりないかな。まあ、相手的にはヘドロウェーブをどんどん打ってくる感じで、まあ、こちらはアシッドボムで相手の耐久を下げて、で、まあ、バークアウトと毒付きだったら毒付きの方がダメージが入るので、まあ、そこで結構五分の戦いになるのかなって、まあ、そんな印象はありますね。うん。まあ、どちらにしろね、アロベと相手のね、シュバルゴを相手にね、ちょっとね、歯が立たないので、うん。
まあ、ここで使っていって OK なのかなと思います。で、さっき、まあ、ヘドロウェーブを食らってみて、ヘドロウェーブでしたよね、一発目、確か。ちょっと今、解説しながらね、適当にちょっと見てたんであれなんですけれども、まあ、感覚的にもう一発ぐらい食らえると思うので、まあ、これは受けていって、で、こちらは、相手の耐久下げてるので、アクハでいいかなと思って、ここアクハ振っていきました。まあ、倒せるか倒せないか、まあ、微妙かな。まあ、倒せないかな。どうなんだろう。まあ、でもね、ダメージを与えることを優先していって、打っていって、で、相手がここで縛る号を戻してきて、これはあれですかね、足棒ぐらいだったら打てるかな、ギリ。うん、打てましたね。まあ、打てたんで、ここで足棒を打っていって、で、これどうしようかな、打ったらすぐブラッキー出すか、あ、いや、あれだな、マンタインだな。ここはマンタインですね。うん。マンタインは空飛んでるので、メガホーンもね、ドリルラインでも今一つ受けることができますし、カウンターもね、飛行タイプが入ってるので、今一つなので、これは有利取れたんじゃないかなと思います。相手ね、足棒食らって耐久下がってるので、うん、まあ、いけるんじゃないですかね。まあ、ただ、まあ、あれですかね、まあ、ちょっと気になる点があるとすれば、こちらの CP ですよね。まあ、2185しかないので、まあ、もうマックスに近いね、この縛る相手に、まあ、ブレイクされてる可能性はあるので、まあ、そこだけ注意かなって気がしますね。まあ、でも、いい感じになったんじゃないですかね。相手のシールド剥がしきって、まあ、ゲージもちょこっと溜まった状態で、って相手が諦めましたね。対戦ありがとうございました。いやね、このパーティーね、使ってて面白いんですよね。何が面白いって、マンタインですよ。マンタインってハイパーリーグで出てこないじゃないですか。うん。そんなポケモンが出てきて、相手が、どうしようみたいになってるのね、なんとなくわかるんですよね。で、こちらもどうなのかちょっとわかんないんで、まあ、お互いわかんない状態で、手探り状態で戦ってはいるんですけれども、まあ、実際バトルしながらね、それは、ダメージ受けてみて、感覚的にどうなのかっていう感じで、まあ、やってるっていう、まあ、そんな感じですね。まあ、でもさっきも言ったんですけれども、マンタインってすごい強いんですよ、実際。対面性能は結構高くて、うん。まあね、ラグラージとかね、タキウサイドだとか、不思議バナ、ファイアロー。うん。まああと、シュバルクあたりにも勝てるかな。うん。なのでね、まあ苦手なのがいるとすれば、ギラティナとかクレセリアとか、まああとはあいつかな、なんだかな、フェアリー系ですね。まあそこら辺苦手なので、まあ歯が立たないんですけれども、うん。まあでもそれ以外のね、結構ね、ポケモン見ていけるっていうところがあるので、うん。まあほんと強いですよね。うん。で、まあ次の対戦で相手が、怪力でね、ちょっと今更なんですけれども、ブラッキー出し負けていたのであれなんですけれども、ここはね、もうブラッキー出していこうかなと思います。まあフェアリー相手にブラッキーどうなのって気はするんですけれども、まあどちらにしろ怪力に殴り殺される運命なので、まあここはもうブラッキー出していって、ブラッキーに技を受けてもらって、で、まあゲージを貯めながらね、できれば裏の、あれですかね、あいつ、怪力に取っておきぐらい、食らわせられるぐらいまでゲージを貯めて、まあ倒していくって感じですかね。なので、まあここらで技を打っていくんですけれども、まあこれはね、まあ原始だと思うので、まあ普通に受けていって、まあイカ様を打って、まあ相手のね、ドキキスを倒して、スカズ取っておきを裏の怪力に当てていくって、まあそんな動きになりますね。まあもう一発ぐらい早く打ってもよかったかな。どうなんだろう。もう一発打ったら取っておき溜まってないかな。ちょっと微妙なとこですね。まあとりあえずこれで倒していって、で、取っておきが溜まってるので、あれですね。やっぱりあれですね、もう一発撃たなかったら、取っておき溜まってなかったら、これは撃ってよかったですね。耐えてよかったですね。だけど、取っておきを撃っていって、ダメージを与えていって、ここで満を持して満タインです。もうこれがね、楽しいですよね。相手的には満タイン相手にどうしたらいいんだ、みたいなね。で、最終的に出てきたのがギラティナだったので、これは、まあ、いけるんじゃないですかね。冷凍ビームがね、弱点ついてますし、2発で多分、まあ、ギリいけるかいけないかぐらいだと思うので、まあ、シールドをね、なんだ、怪力の、言わなられるように取っておいて、で、まあ、レイトビームで倒しきるって、まあ、そんな動きになっていくかなと思います。これがね、いいですよ、マンタインは。うん。まあ、直でね、なんですかね、お互いシールド2枚用紙で戦ったら、このギラティナ相手に勝てないんですけれども、まあ、シールドある取った状態で、ちょっとゲージもね、溜まった状態であれば、まあ、ギラティナってそんな攻撃力があるポケモンじゃないですし、技もね、そんな大した技持っていないので、うん、これはもう勝ち切れますね。というわけで、まあ、ここ冷凍ビームを打っていって、しっかり相手のギラティナにとどめをさして、あとは翼で打つだけで、怪力を倒しきれれば OK かなって気がします。まあ、でもシールラード持っていて、まあ、相手のカウンターは今一つで受けることができますし、まあ、いけるんじゃないですかね。うん。まあ、とりあえずここはブラッキーを出していって、相手にゲージを吐かせて、まあ、少しでもね、ダメージを、あれですかね、うん、与えるっていう役目もありますね。まあ、相手ゲージ溜まってたと思うので、まあ、出していったって感じです。で、まあ、ここまで削ってしまえば、あとは、マンタインの翼で連れ倒して、こちらの感じですね。対戦ありがとうございました。うん、まあ、そうなんですよね。まあ、なんですかね、いろんなポケモンに強いっていうのがマンタインの特徴であるんですけれども、まあ、怪力にも強いですよね。うん、まあ、怪力って、まあ、火力はあるんですけれども、まあ、耐久力ないですし、まあ、弱点使われるとね、結構弱い。
脆いところがあるので、まあ、強いポケモンだとは思うんですけれども、うん、まあ、でも、まあ、そこに対してもね、強く出れるマンタイは結構ハイパーリーグの、を幅広く見れるポケモンだと、まあ、個人的には思ってますね。で、まあ、次の対戦ね、相手の初手何でしたっけ、なんかベラベラ喋ってないで、なんか、なんだったか、あ、ドリューズだ、そう、ドリューズ。まあ、ドリューズは、一応ブラッキー出しがちだったかな、確か。硬いんでね、相手のドリルアイにしろ、岩なのにしろ受けられるので、あれですね。で、相手が、まあ、カビゴンに引いてきたの、こちらはマンタイに出してきました。まあ、これがね、正解かどうかちょっとわからないんですけれども、どうだったんだろうな、これ、アロベトでもよかったのかな。ただ、まあ、相手のね、カビゴンって自信持ってる可能性があるんですよね。自信を持っていると、アロベトだとちょっと辛いと思ったので、まあ、ここはマンタインを出していって、で、マンタインってね、意外と耐久があるので、まあ、CP2185 とはいえ、うん、まあ、そこそこ戦っていけるかなと思って、まあ、そうしてみたって感じですね。で、相手がのしかかりを打ってきて、で、こちらはまた冷凍ビーム打っていこうかな。それで、カビゴンを必死まで追いやって、で、まあ、ちょっと危険にできればいいかなって、まあ、そんな動きにしていこうかなと思います。というわけで、まあ、こう、レートビームを打っていって、まあ、5部かな、これで HP が。ただ、相手の方が、ゲージが溜まってる状態だと思うので、まあ、打たれちゃうと思いますね、おそらく。まあ、ここでもう打ってるんでしょうね、まあ、ぐるぐるしてるので。なので、まあ、ブラッキー出していったんですけれども、これラッキーでしたね。まさか変えられるとは思ってなかったので、多分、のしかかり確定だと思うので、まあ、これ普通に受けていって、で、まあ、ちょっとゲージをね、溜めつつ戦っていくって感じですね。で、相手がドリューズ出してきたんですけれども、まあ、ブラッキーね、硬いんで、まあ、言わないしろ、ドリないしろね、食らってもやられないので、まあ、様子を見ながら、戦っていくって感じです。で、まあ、火力のあるドリューズのね、ドリライを受けて、これぐらいであれば、なんならもう一発ぐらい受けちゃってもいいかなって、まあ、そんな印象もありますね。うん。で、相手は逆に耐久がないので、まあ、イカ様でもこれぐらい入りますよね。で、もう一発イカ様打ってば相手は倒しきれると思うので、まあ、そこでどうかな。まあ、先に相手が打ってきたんですけれども、まあ、これは耐えますね。耐えるので、まあ、でもどうだろう、これ貼らないか、あ、貼らないですね。うん。まあ、これ耐えてもらって、で、こちらはイカ様を打っていって、ドリューズを倒しきるって感じです。まあ、ここは倒せた方がいいですね。こちら裏がアロベトなので、アロベト相手のドリューズに対してね、なんですかね、まあ、ドリューズがね、二重耐性があるので、まあ、それを考えるとちょっとね、辛いかなということで、うん、あれですね。で、まあ、ここでマンタインを出していって、ドリューズが重いんでね、バブル光線食らわせと、やろうと思って出したんですけれども、まあ、相手に先に撃たれてしまって、で、相手がここ変えてこなかったのラッキーですね。おそらくこれはもうドリューズ捨ててくると思うので、まあ、一番重いドリューズを葬ってしまえば、まあ、なんとかなるかな、どうだろう。まあ、カビコンがまだ残ってるから、相手は。うん。で、まあ、ギャラドスか。まあ、ギャラドスだったらいけるんじゃないですかね。まあ、交代受けとか駆使して、まあ、ブラッキーで受けてもらって、で、まあ、こちら毒付き型なのでね、ダメージね、通常技でも取れるので、まあ、なんとかなりますね。うん。あとは相手の大技をさえ食らわなければ OK なんですけれども、まあ、おそらくアクアテールと噛み砕くだとは思うんですが、まあ、でももう HP をね、管理していかなきゃいけないと思うので、まあ、何が飛んできてもね、まあ、シールド貼っていこうかなと思います。というわけで、まあ、ここは、先に悪の波動を打っていって、で、まあ、これおそらくね、貼らないと思ったんですよね。まあ、まあ、相手もね、シールド残ってますし、うん。ここはね、まあ、様子を見て貼ってこないかなと思って、まあ、なんすかね、赤ハグって言ったんですけれども、まあ、正解でしたね。で、まあ、ここまで削ってしまえば、まあ、縦にも使えますし、ブラッキーあとイカ様一発撃ってたら出していって、で、まあ、相手にゲージを吐かせて、で、あれですかね、あとは、なんですかね、毒付きで、残りの2匹を倒して、こちらの勝ちですかね。うん。どうですかね、マンタインめちゃめちゃ良くないですか？うん、個人的に結構気に入ってるので、今後もどんどん使っていこうかなと思います。はい、いかがでしたでしょうか？まあ、今回の動画はね、結構ね、なんですかね、まあ、ネタ的なね、感じでね、ちょっと、まあ、マンタイン使ってみたんですけれども、まあ、でも、強かったですよね。こいつまだ CP2185 しかないんですよ。まあ、その状況でもね、これだけ活躍してくるのであれば、こいつをしっかり育て上げて、2400何本だったかな ?20 か30ぐらいまで確か上がったはずなので、まあ、そこまで上げてしまえば、もっともっとね、強力なね、ポケモンになってくれると思うので、まあ、結構ハイパーリーグでもありありのありなのかなと、ちょっと個人的には思ってますね。で、まあ、何ですかね、まあ、マンタインを使おうかなと思って、まあ、ツイッターでね、ちょっとね、知り合いに、まあ、マンタインどうかなっていう話をしてみたところ、なんかね、その人もマンタイン使ったことがあるらしくて、ハイパーリーグで、で、まあ、ブルンゲルの方がいいんじゃないかみたいなことを言ってたんですけれども、まあ、確かにね、役割的にはちょっとブルンゲルに似てる部分あるんですよね。技的にも、まあ、バブル光線とレートビームってお互い思いますし、まあ、違うのがあるとすれば、残りの翼で撃つと、まあ、不意打ち、うん、不意打ちだよね。不意打ちだっけ。うん、と、あとは、何ですかね、なんだ、
だったっけ、ツバメ返しだ、そう、ツバメ返しと、あとシャドーボールとか、まあ、そこら辺が違うっていう、まあ、そこだけになってくると思うんですけれども、あとは水の波動か、まあ、そこら辺も覚えたはずなんですけれども、まあ、違いがあるとすればそこなんですけれども、うん。まあ、でもね、技の違いだけじゃなくて、マンタインはね、不思議バラに対して勝てるっていうね、強みもあるんですよね。まあ、翼で打つがね、抜群で入りますし、相手のハードプラント、まあ、痛いんですけれども、一応、等倍にすることができるので、まあ、そういった意味でもね、なんですかね、そこが差別化まずできるところなのかな、ブルンゲルと。うん。あとは、あれですかね、立ちふさぐまですかね。立ちふさぐまって、ブルンゲルで相手するの嫌じゃないですか。うん。でもその立ちすぐま相手に、なんですかね、ギリギリですけど、満タンに勝つことができるので、うん。まあそういった違いもありますね。うん、まああとはあれですかね、あいつ、なんだ、ラグラージですかね。ラグラージの地震って結構なんですか、ブルンゲル痛いと思うんですよ。空飛んでないんで。うん。でも満タンの場合は空飛んでるんで、ハイドロカノンも、地震も両方受かっているので、うん。まあそういったところもちょっと差が出るのかなっていう印象はあります。で、まあ実際ね、CP2185 しかない状態でちょっと我慢できずに使ってみて、まあ25戦潜って14勝できたんで、こいつ本当に育て上げたら、もっともっと面白いポケモンになるんじゃないかなとは個人的には思いますね。うん。まあただ、まあ一つね、弱点があるとすれば、まあ、相手を一撃で倒せるような技を持ち合わせていないっていうのがまあ弱点なのかな。まあそこはね、まあちょっとね、辛いところではあるんですけれども、相手にシールドを温存されてしまうので、まあそこはうまく他のポケモンを織り交ぜて、切り替えながら戦っていくことでカバーできると思うので、まあもしね、100% のね、満タイを持ってる方がいたら、まあちょっと XL 集めめちゃめちゃ大変なんですけれども、ご近所さんからね、満タイに出たらもらったりですとか、うん、あとは、まあ満タイの巣って今ないのかな。うん。まあ水ソースとか行ってみてね、頑張って探してみて、うん、やってみると、まあ、いいんじゃないかなと思います。はい、というわけでいかがでしたでしょうか。今回の動画が良かったと思う方はいいねとチャンネル登録よろしくお願いいたします。あとポケモンの詳細に関しましては記事にして概要欄貼っておきますので、そちら見ていただけると幸いです。ではご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。